よーし、いよいよ猛特訓の成果を見せられるね、小羽。うん、あれだけ練習したんだから、私たち対戦イベントに出た時より成長できてるはずだよね。そうだね、あの時の私たちとは違うんだってこと一緒に証明しよう。あいつらようやくらしくなってきたな。トウヤ、俺たちも気合い入れていくぞ。ああ、全力を尽くそう。あ、ミクちゃん、メイコさん。みんなが練習頑張ってるって聞いてたから、この日が来るのを楽しみにしてたのよ。見せてもらうよ。二人の成長の証。はい、頑張ります。ねえ、小羽。前に言ったこと、覚えてる？うん。アンちゃんが失敗しそうな時は、必ず私がフォローするよ。だって私は、アンちゃんの相棒だから。小羽、ありがとう。頼りにしてるね。私も小羽の相棒として、頑張るから。私たちの本気、今から張り切って見せちゃおう。応援してるわね。じゃあ、行くよ。くれてるなら嬉しいな。うん、次のイベントもこんな風に歌えたらいいな。二人の息がぴったり合っていたな。俺も気持ちよく歌えた。まあ俺たちとやるならこれくらい当然だろう。みんなの歌すごかったわ。前に聞いた時よりぐんと成長してるわね。よかった。ステイゴールドで負けてから毎日暗くなるまでたくさん練習したからね。そっか、だから今のみんなの歌一歩前に進めたって感じがするのかもね。前に進めたか。確かに対戦イベントに出たから私は小羽と向き合えて、小羽の本当の相棒になりたいって思えたんだよね。私もだよ。あのイベントに出たからアンちゃんの相棒でいるためにもっと頑張ろうって思えたの。ありがとう。これからも相棒としてよろしくね、小羽。うん、私の方こそよろしくね、アンちゃん。ちょっと
これからも頑張ってね、みんな。そうか、みんなそろそろ元が乾いたんじゃない？うちのカフェで何か飲み物でもどうかしら。いいですね、じゃあみんな行こっか。ありがとうございました。私たちは走り出したばっかりだけど、いつか絶対ラッドウィーケンドを超えるイベントをやってみせる。みんな応援よろしくね。